夜になると響くコオロギの鳴き声。実はこれ、気温を測るヒントになっているんです。アメリカでは、コオロギの鳴き声の回数を数えて気温を計算する公式まで存在する。その方法は簡単。15秒間にない高い数に4を足すだけで、おおよその気温がわかるんです。例えば、コオロギが15秒間に20回鳴いたら2424。つまり外の気温は約24。こんな身近な自然の法則、知っていましたか？面白い雑学が好きなら、ぜひチャンネル登録と高評価を。